僕の人生を楽しく、なんだろうね、僕が言ってるのはあくまでその、こういうふうにやってると人は割と楽しめますよと言ってるだけで、僕の話自体にそんなに面白い話じゃないと思うんですけど、ヤクザは、ヤクザはね、やめた方がいいと思うよ。儲からん。あのヤクザってもともとは儲かるからやってたはずなんですよ。要はお金が儲かるというメリットのために、その銀行口座が作れないとか違法なことをやるっていうデメリットを許容してたはずなのに、今ってヤクザ儲かんないんですよ。なので速攻やめた方がいいですよ。だって儲かんないのにさ、違法なことやってて、でそのなんか銀行口座作れないとかデメリットもあってってさ、損でしかないじゃん。だからやるんだったらその半グレの方が全然いい。要は暴力団じゃないんだけど悪いことをするっていうのだと、その暴対法に引っかからないから、割とその銀行口座作れないみたいなリスクがないのよ。だ俺より詐欺やってる人たちって暴力団じゃないのよ。あれってその暴力団だと銀行口座作れないんだけど、半グレだと銀行口座作れるから俺より詐欺ができるのよ。なのであの楽をして儲けたいんだったらヤクザをやめて半グレになった方がいいですっていうアドバイスもどうかと思うんだけど、ちょっとだから関東連合の方が全然儲かってると思いますよ。はい。ただね、オレオレ詐欺もね、ハードル上がってるみたいだからね、あの今やるんだったらどうだろうね。漫画村ってさ、あれ本人捕まってないじゃん。で一説によるとさ、広告会社からさ、あの毎年数千万もらえてたわけでしょ。そうするとね、やっぱあのヤクザとかオレオレ詐欺やるぐらいだったら漫画村作った方が儲かると思うんだよね。はい。これ進めてるわけじゃないんですけど、いや、あのほら仮想通貨を盗むっていうのもさ、モナコイン盗んだ人も50何億円ぐらいだっけ。でコインチェックをさ、あのクラックした人もさ400億円とかでしょ。っていう感じで割とね、仮想通貨周りのクラッキングは捕まらないから、もし知識があるんだったら仮想通貨の取引所をクラックとか仮想通貨周りでやった方が多分儲かります。でそこまで知識がないんだったら、今のところあの漫画村が年収数千万円確定なんで、漫画村が美味しいんじゃないかと思います。はい。そうね。あと仮想通貨を作った ICO っていうのが、あの某芸能人の方がやってらっしゃいましたけど、あれもなんかその内輪の人たちは儲かったみたいなんで、はい。なので別に僕はその悪いことをやってまで金を稼ぐ必要があるのかと言われると、そんなことする必要ないんじゃねって思うんですけど、お金ができることってたかが知れてるし、その悪いことをやった結果そのデメリットがついて回るので、例えばほら1年間悪いことをして、でお金稼いだとしてもさ、人生80年残りずっとそのなんか悪いことをしたなという自覚をしながら生きていかなきゃいけないし、その例えばじゃあ警察官の知り合いができた時とかさ、あとなんか自分の過去をなんか聞かれた時とかにさ、なんか不安を感じたり緊張感を感じたり、なんか朝起きたら俺は逮捕されるんじゃないかみたいな意識をさ、毎日持って生きなきゃいけないわけじゃん。だからその今現在お金が欲しいよっていうのは分かるんだけど、その後の人生その罪の意識だったりとか恐怖感とか不安をずっと持って生きていかなきゃいけないのよ。でそっちの方が僕きついと思うんだよね。だってさ、朝ピンポーンってなってさ、突然はい警察ですって来るかもしれない毎日なのよ。で人ってね、そういうの忘れられないのよ。なぜなら人間っていうのは不安に関してはずっと記憶してる生き物だから。ほら伏線が回収された。なので悪いことをするっていうのはそれだけ実は重いのよ。で捕まった人が結構ねすっきりしたっていう人多いのよ。要はもう不安を感じなくていいんだっていう解放感っていう、結構ね捕まった人の話聞くと分かるんだけど、解放感っていう人多いのよ。いや毎日不安を感じてたんだけど、もうその不安を感じなくていいんだっていう。なので罪悪感を持ち続けることっていうのは実は結構ねコスト高いのよ。僕なんか別に悪いことしてないから僕大丈夫なんですけど、来週7月20日ニコニコの公式雑談配信者生放送に出ます。はい。なのでちょくちょく日本に帰ってますよと。はい。なので別に僕は犯罪者で逃亡中じゃないし罪悪感もないので毎日楽しく暮らしていますよ。はい。僕性善説ですね。ただたまにその罪悪感も不安も一切感じないっていう、割とその
生まれ持っての犯罪者みたいな人もいるんですけど、あの人種的に日本人には少ないと思います。あのアフリカって恐怖を感じない遺伝子を持ってる人、正確に言うと恐怖を感じる遺伝子を持ってない人の割合が結構高いんですよ。なんだっけ、3割とかいるのかな。要は恐怖という感情自体がわからんっていう。だから目の前にライオンがいました、日本人は怖いって思うんだけど、マジライオンこれ捕まえたらいくらで売れるのしか考えないってやつが3割いるのよ。だからライオン見た途端に襲いかかるっていうのが3割いて、でも日本人は戦闘民族じゃないからもうとりあえず逃げんのよっていうぐらい、その人種によって違うんで、あのそのアフリカ系 の、 そのやったるでみたいな人たちが多いんだったら、日本もその犯罪やっても全く気にならんっていうのがいると思うんだけど、やっぱね日本人って不安を感じてしまうので、まあ、サイヤ人そういう感じだよね。なのであの日本人はね犯罪をやるのはちょっとね人生に対してコストが高すぎるんですよね。ちょっとアフリカ の、 その南アフリカの人が確かあの幸せですかって統計を取ると幸せ率が10段階のうち7、8、9とか高いのよ。で日本ってさあの食われて死ぬとかない割にその10段階の幸せ率低いのよ。っていうぐらいその何かに不安を感じてずっと生き続けてるのね日本人は。でもアフリカの人たちって毎日目の前のことに楽しんでわー楽しいって言って食われて死ぬみたいな。でほらマラリアとかあるからさ、アフリカの人たちってさ年間100万人ぐらい死んでんのね、蚊に刺されるだけで。だって蚊に刺されるだけで100万人死んでんだよ。でもさ日本ってさその蚊に刺されて死ぬとかないじゃん。あ蚊に刺されたあかゆいとかで、蚊に刺されたら死ぬってなったらさ多分日本パニックですよ。もうだって蚊に刺されただけでさなんかあの血だらだら流して死ぬんだよ。で超怖えってなるんだけど、でも日本はそういうその恐怖感があるから、まあ、マラリアないんだけど、アフリカはそれだけ危険なマラリアがあって蚊がいるのに普通に住んでんのよアフリカの中で毎日毎日。でそこで子供を作り育てっていうのをやってるから、アフリカ人のねその恐怖とか不安に対してのね耐性の高さすごいよ。はい、生まれ持った犯罪者が周りにいたらどうしますか。110番別にあの犯罪者なんだから犯罪見たらあの通報して警察に捕まえてもらいましょうよ。別に放置しなくていいと思います。はい、というわけで、19時57分ね、日本で12時からワールドカップが始まると思うので、はい、クロアチアか日本どっちが勝つか分かりませんけど、フランスを応援してみてください。と日本人ビビりすぎなんですよ。公家みたいな顔なのに外国好きだな。うん、顔と外国好き関係なんだろうな。外国が好き、外国というより僕はあの知らないものとか割とその見たことのないものを見るとか体験するが好きなんですよ。好奇心が強いんですよ。で好奇心を満たすってなると日本は割ともういろんなものを見てしまったので、で外国行くとほら毎日が海外旅行だし言ってること分かんねえとか、あこういう考え方すんだすげえなフランス人みたいな、そのいちいち驚きがあるんですよ。例えばそのさあのゴミ捨てるのは正しい、なぜならゴミを拾う仕事をする人が毎日食うためにはゴミは必要だ、だから俺は道路にゴミを捨てているっていう人もいるのよ。日本だとありえないんだけど、でも割とねそのアメリカとかそのヨーロッパの人ってそういう考え方の人多いのよ。でもそういうのって住んでみないとやっぱり分かんないじゃん釘は笑う、すいません、はい、っていう感じで割とその日々いろいろな発見があったりするので、割と外国って面白いですよ。別にそれがどっちが正しいとかじゃなくて、あこういう考え方もあるんだっていうふうにその見るのが面白いと思ってます。はい、数学物理の方がコスパ高いぞ。まあね、あの僕数学はそこまで面白いと思えなかったんですよね。言い訳だろ、まあ言い訳もあるんだけど、言い訳として筋が通っていればそれはそれで正しいっていうのが割とそのフランスの文化圏で、そのフランスって議論文化で議論が正しければそれはそれで評価をするっていう、なんだっけ、世界が存在しないっていうのを証明した哲学者が最近日本に来たんだよね。タイトル忘れちゃった、多分あともう20秒ぐらいなんで誰かがコメントで書くと思うんですけど、世界が存在しないことを証明したんですよその人は本で
あのね、世界に皆さん生きてらっしゃると思うんですけど、っていうのが面白いっていうのが、あの哲学的な考え方なんで、まあ、あの、うん、哲学わからんっていう人には何言ってんのって話になると思うんですけど、一応、あの、そういう、こう、哲学とか論理っていうのは、そういうものだったりするんで、はい。じゃあ、以上です。お疲れ様でした。